おはようございます。今日は2020年3月の6日、今から1年前の水戸の梅祭りの様子を皆さんにご覧いただきます。今回は青春18切符を使っていきました。だから大してお金はかけていません。多分5000円ぐらいしか使ってないんじゃないですかね。上野駅から普通列車に乗り込みました。正確にはこの電車は、確か常磐線の特別快速に乗ったんだと思いますけども、だから途中の停車駅は少なめです。主要な駅だけは止まっていき、列車の終点は土浦ということになっています。土浦の駅で、残念ながらこの列車はもうここで行き止まりということになりまして、ここから先へ進むことはできませんでした。特別快速っていうからね、早く行けるだろうと思ったんですけども、よくよく考えたらば、時間をよく見なければ常磐線の普通列車は水戸までたどり着くことができないようなダイヤになっています。待ってる間に特急電車を眺めました。特急日立号は梅のピンク色の帯を巻いています。日立号、常磐号、この区間常磐線では頻繁に特急列車の運行があります。1時間に2本あります。これに乗れば水戸までだいぶ早く行くことができます。多分ね、半分ぐらいの時間で行けるんじゃないのかな。だからもうお金がちょっとでも余裕があるんだったらば、常磐線は特急で行った方がいいのかもしれません。ただ今回は格安の青春18切符を利用しています。追加の料金を払ったとしても、それだけでは特急に乗ることはできません。だから結局この駅で、そんなに20分も待たなかったと思いますけれど、あとの普通列車を待ちました。これは上野からやってきて直通で水戸まで行ってしまう列車です。この駅は土浦、すぐ近くに霞ヶ浦のあるところで、またレンコンが名物となっています。レンコンの田んぼがいっぱいあります。途中の高浜の駅でまたしばらく止まります。ここで後からやってくる特急列車にもう一度追い抜かれるわけです。特急はこのような猛スピードで走ります。基本この駅に来るとね、特急に追い抜かれるっていうのはもういつものパターンなんですけども、特急いいなと思いながらこうやって見るわけです。あれが常磐線の新幹線的列車です。さあ、水戸に到着しました。そして駅に掲げられている大きな広告の看板、水戸の納豆、水戸名産。水戸の名物が納豆だということは、別に広告などしなくてもみんなが知っていることです。それでも出ているのは、ニューヨークのタイムズスクエアに東芝の広告が長らく出ていたのと同じで、やはり出さなければならないシンボルたる広告というのがあるんですね。水戸駅は最近そういう力のある広告であふれています。今乗ってきた常磐線は、ここから先の区間、福島県内において原発事故の関係で2011年から長らく運転ができなくなっていましたが、今度の3月14日をもって運転全線で再開するということになっています。華々しい手作り筆文字の広告です。改札を出たら広告が置いてあって、常磐線アプリ常磐線で GO ってどっかに聞いたことあるような、これをインストールしてくださいって言うんですよ。インストールしてみようと思ってね、入れたんですが、素晴らしいものが利用できるそうです。こんなうまい話あんのかと思うんですけど、ね、AI 運行バス、あなたが乗りたい時に行きたい場所までダイレクトに運んでくれるオンデマンドのバスで、無料でご乗車いただけます。本当？タクシー商売上がったりじゃないですかね。確かに行列ができてて、タクシー乗り場で暇してそうだわ。ちょっとなんか登録が必要らしい。利用規約を熟読して、少々面倒くさい手続きも済ませたんですが、あとはここをこうポチッと押して、ここに行きたいですって言えばいいのかな。それで迎えに来てくれるの？お、すごい、3分後にバスが迎えに来るってさ。はあ、なこと言ったってお前どうせ10分とかかかってくんだろ。ミスタードーナツで行ってようと思ったんですが、一瞬で来るらしいから、こっちが呼んでるくせにバスがやってくるまでに目的の場所へ到達してないとちょっと問題ですからね。大急ぎ。よかったよかった、間に合いました。この8番乗り場というところにバスが来るらしいんですけど、このアプリによればあと1分で来るっていう。いや、もう来るな。この予約番号を運転手さんに見せればいいんですね。何これ、便利すぎるな。じゃあよろしくお願いします。あの AI バス便利すぎますよ。頭おかしいな。もうタクシーじゃないですか、ただの。タクシーアプリで配車して、ただで偕楽園の前まで連れてきてもらったのと全く何も変わりません。なんかね、利用者はすごい少ないらしい。便利なんだけど、登録がめちゃくちゃめんどくさかったんですよ。なんかおじいちゃんおばあちゃんを対象に作ってるらしいんですけど、会員登録がめんどくさいからね、みんな途中で挫折する。他のお客さんは若い人が多いらしいんですけど、若い人たちもやっぱり登録がめんどくさかったとみんな言うそうです。運転手さんからいろいろ教わりました。今日が一番いい天気で、しばらく天候が悪く、おそらく見頃に素晴らしい梅を楽しめるのは今日一日だけではないでしょうか。偕楽園に着きました。入園料は確か300円くらいかかりましたかね。前は無料だったんですけども、最近入園料を取るようになったそうです。もともと領民に開放されていた偕楽園、伝統的にずっと領民のための場所だからと
無料で入れるようになっていたのですが、まあ、最近は県外のお客さんになると入園料を取るようになったそうです。まあ、それは確かに理論上それでも適切なのかもしれないなと思います。名物がここの梅です。偕楽園の歴史は、まあ、実はそこまで古くはなくて、江戸時代の終わり頃、徳川慶喜の父親になります9代の藩主かな、徳川斉興が作ったそうです。これはですね、偕楽園で売っておりました梅祭りをやってるんで、中で売店とかがいろいろ出てるんですけども、梅のどら焼き、これすごい美味しかったですよ。これあんこがね、あまりにも甘いというわけでもなく程よい甘さで、ボリュームもあってですね、結構長持ちもすると、まだ今月いっぱい持つみたいですね。そして中にはこのように梅が入っています。なぜここの端っこの方に入っていたのかわからないんですけども、結構いい、良かったな。これはね、これね200円とかそんぐらいだったんじゃないかな。それから偕楽園の中で一つの名所の建物といえばこの高文亭、これも徳川斉興が作った、まあ、作らせたものだそうでして、比較は江戸時代仕様、階段が結構急です。偕楽園の展望台的役割を果たしています。梅の花がパラパラと咲いています。これが一番の見頃です。梅は桜と違ってうわーっと一斉に咲くようなものではないですけれども、しかし春を一番に告げてくれる、こういう、ああもう春になってきたんだなという感じがいいわけですね。これからいよいよ春の訪れ、そして桜の時期に移り変わっていきます。派手なのは桜で楽しめばいいわけですが、しかしこれも八重咲きですかね、なかなか良かったし、ムクドリがいっぱい来ておりまして、落ちている木の実か虫か何かを一生懸命ついばんでいました。春爛漫という雰囲気、しかしまだ風は冷たく、まだまだこれからの時期に梅はもう真っ先に咲いてくれております。この木は結構古そうですね。真ん中の部分が割れています。梅は随分年を取ってくると木が割れて、そして地面を這うような形にどんどん垂れ下がってくるそうです。これなんかまさにそうですよね。30年ぐらい経つと老木ということになるそうですが、日本で一番古いのだと、まあ、100年とかそれぐらいを超えて何百年というものも中にはあるそうです。どれぐらいの樹齢なんでしょうね。とても縁起のいい眺めがいくつもありました。松と梅、そして鮮やかな竹やぶ、松竹梅三拍子揃い踏みです。偕楽園にはこういう風に竹も植わってるし、松も実はいっぱいあるんですよね。梅が咲かない時期であっても、これらはどれも大変見応えのするものです。常磐線特急がこの偕楽園の脇を颯爽と抜けていきます。毎年春の時期にはこの特急列車を見に、多くの鉄道マニアの人たちもやってきます。ちなみに入園料のかからない、もうフリーになっているところもありまして、そっちもですね、なかなか眺めは良かった。鳥さんたちがたくさん集まっていて、ここでもたっぷりと咲いています。でもこっちはちょっと散り気味ですかね。こうやって見ると江戸時代の終わり、財政も必ずしも豊かではなかったんじゃないかと思うんですが、実に立派な事業をしましたね。こんなに大きな、いろいろ作って、偕楽園の公園全体は相当大きいのです。本当に梅関連の秀逸なお菓子が多くて、私が紹介していないものでもまだまだあります。だいたいどれを買っても美味しいです。よいしょ、これなんですけども、得体の知れない形をしているでしょう。これはね、シソの葉っぱの塩漬けです。桜餅の周りの葉っぱが食べられるシソバージョンみたいな感じですけど、うん、これはシソ餅っていう感じでね、一応このシソは梅酢で味付けをしてるらしいんですけども、まああまり梅は関係ありません。まあ見た目が梅に似てるって感じですけどね。ただもう水戸といえばこのお菓子、ほとんどシソの味なんですが、まあ、形が梅の実に似ているということでイメージして作ったのが、梅のつぼみに似ているだからどちらか、もともと別の名前のお菓子だったらしいんですけども、水戸の名物として作ろうという意気込みで開発して、そして実際に水戸の名物になりまして、めでたく水戸の梅という名前に変更されております。あと私もあんまりよくは知らないですけど、梅干しを作る上でシソが必要だったらしく、まあ、その工程で使っていたシソをこれにこう流用したとか、まあそんな感じです。梅の味は全くしません。またその後しばらくボケっと過ごしました。奥に自動車、それから線路の通っているところがありますが、そのさらに奥の、まあ、茂みの奥の方がですね、
いわゆる偕楽園と認識されているところで入園料などもかかるんですが、この無料のところも十分良かったし、むしろ観光客が少なくてより落ち着いているような気がしました。ここでじっくり座って30分40分ぐらいずっとここにこうしていましたかね、まあ、たまにはやっぱり動画を撮らないでのんびりお花見でもしますか。食べ物もなく団子何も持たずに花見をすると、まさに理想的なお花見をしたと思います。携帯電話結構最近いいやつに変えましたんでね、これで写真を撮るのが楽しかったです。そしてまあ結構夕方になりましたんで、じゃあそろそろ帰るかなと。ぼんやり時間も特に決まっておりませんので、だらだらお花を見て、じゃあバス停行きますか。バスに乗ってですね、あとは適当な時間の電車に乗って帰る。なんともお気楽な旅行です。帰りはさすがにもうこの時間になると無料バスの運行は終わっておりますので、普通に路線バスに乗って帰りました。夕日が向こうから差してきて、逆光の状態になるとお花はよりこのようにですね、迫力を持って見ることができます。結構逆光の花って私はいいと思うんですよね。この向こうの方を見ていただくと、常磐線偕楽園の駅があります。これは梅祭りの時期限定で営業する駅で、土日限定かつ下り列車限定で泊まる駅です。でこの日空いてるだろうということで平日に行きましたので、この偕楽園の駅は営業していなかったんで私は使えなかったんですが、そしてまた水戸方面に行く列車しか止まりませんので、上野方面に帰るときにはあの駅を利用することはできないんですけども、まあ、それでもね、あるだけ、そしてあるだけ便利だし記念になる駅ですよね。水戸の街中へ戻ってきました。すぐ近くに水戸のお城もあるんですが、この時はもうそろそろ帰るかということで行きませんでしたね。ただまあなんかせっかくなんでと思ってですね、ラーメン街道というのがあります。水戸名物をなんか食べて帰ろうと思いました。確か水戸はねラーメン発祥の地だったんじゃないかな。そうなんですよ。でなんか日本初のラーメンみたいなのを模して売っているところも中にはあります、まあ、それはちょっと水戸の駅から遠かったんで普通にラーメンだけ食べたんですけれど、江戸時代に確か水戸黄門が日本で初めてラーメンを食べた人物というふうにですね一応されているそうです、まあ、実際には毒味の人が一番最初に食べたんだろうと思いますが、まあ、一応名物は食べたということで、こういうね食べたつもりになる名物っていうのは私ゴリ押し名物みたいなの好きなんですけども、これが食べ終わりますと、あとは常磐線に乗ってゆっくり東京方面までまた戻ることにしました。この頃はまだコロナの感染者数とかもね全然いなかったんで、グリーン車も使わないで普通車で帰ってきてましたね。それまたね、夕方の平日の常磐線は結構水戸から上方面まで空いてるんで、まあ、グリーン車なんか乗る必要もないんですよね。最後列車から昨日落ちていく千箱周辺、先ほど見ていた偕楽園の景色をもう一度おさらいするようにして眺めてみます。でも結構暗かったのでさすがに梅の様子については細かくは見ることはできませんでした。まあいいんですよ、もう十分見ましたから。途中の駅でまた特急列車に何度か抜かれます。この駅は日立の牛久ですからね、今もう夜の7時になっているようです。青春18切符の旅はどうしても移動に時間がかかりますんでね、もうちょっと別に時間を早く出てもよかったかもしれないけれど、まあ夕日と梅も眺めることができたし、十分日に当たって風は冷えるけれどポカポカしたそんな旅になりましたんで、まあそれはそれでね良かったかと思います。気がない一日過ごすにはいいやり方です。向こうに見えるあれは関東鉄道ですね。今電車は砦まで戻ってきました。だいぶ東京に近くなってきましたが、それでもね夜の常磐線上りは結構空いていましてお気楽です。ちなみに行きの昼間の常磐線も結構空いていました。逆方向はね通勤ラッシュ、車内で酒盛りなど、まあいろいろ大変なことがあるんじゃないかと思いますが、常磐線の快速電車はしかし最高時速130キロ、実は結構速いスピードで走ってくれます。首都圏の通勤電車では最速です。今綾瀬の駅を通過、もう東京都内に戻ってきましたね。あとは北千住、そして上野方面にゆっくり進んで帰ってきます。まあ、毎度北千住に寄り道をして、それでまたラーメンを食べたりということをよくやってるんですけれども、この時は一応旅行の予算をね5000円ということにして、もう1年前のことなんで忘れちゃいましたけども、確かギリギリこれで5000円に収まったはずです。列車はもうじき上野駅に到着。上野駅に入るとき、長い15両編成の一番後ろの方に座っていると、前方の車両が大きくカーブして日本代表する大ターミナル駅に先頭から入っていくのを見られて、とても面白いですね。これはぜひね東京に来たら見ていただきたい景色の一つなんですが、常磐線が一番カーブの外側にいますので、このダイナミックな景色を楽しみやすいんじゃないかと思います。昼も夜もいや見応えのある眺めですね。上野に着いた後はまだやることが
まあ、仕事がちょっとあってですね、で家に帰っても別に良かったんですけども、まあちょっとたまにはここでやるか、13番線の誰もいないところでかつて寝台特急の待ち合わせに使っていたベンチに久々に座り、ここでしばらくパソコンで仕事をして終わりました。夜ちょっと寒くなってきてましたけど、鳩が自らホーム上のゴミを拾い、お掃除タイム中です。まあ糞をどっかにするかもしれませんから、これが必ずしも役に立つかっていうのは何とも言えないところですけどね。こういう感じの小旅行もいいかもしれません。お楽しみいただきましたら何よりです。ご視聴ありがとうございました。